やあ、接続ケースだよ。愚者アリア、このゲームの実況をしていきたいと思います。このゲームは過去に俺が実況してきた赤髪の怨霊、資源の蝶、あと仏念世界のでゲームと同じ作者さんなんですよね。新しく作ったこのゲーム、ちょっと興味深いんでやっていきたいと思います。このゲームの作者さんって結構世界観が独特で面白いよな。このゲームはフィクションです。登場人物、団体と実在のものとは一切関係ありません。ゲームにはタロットカードが登場します。専門知識がなくても遊べます。俺タロットのカードの名前とかはなんかザ・ハウス・オブ・ザ・デッドっていうゲームに出てくるボスの名前からある程度覚えとうような覚えてないようなそういう中途半端です。タロットが世界観になってるらしいね。姉から買い物を頼まれていたアリアは買い物途中に寄り道をしていた。早く帰らんかったらお姉ちゃんにぶたれるぞ。それでも寄り道をしたいってことは多分アリアちゃん、アリアちゃんゲーセンによるなこれおっと、なんなのあの占い師、おっと何かしら話しかけないとゲームが進まないような女の子が出てきたよ。でも無視するよ、あえて無視するよ。ここ入れん。この男の人は、あの黒い店いつできたんだ、中も暗くて見えないし俺は入らないけどな。あ、それはあれじゃないんか、あの白猫プロジェクトであるさ、あのジュエル払ったらすぐに建ててくれるやつじゃないそのシステムじゃない、ジュエル払ったけんこんなにパーンって立ったんじゃないかな。なるほどな、そういうシステムはこのゲームにもあるのか。気まぐれ食の B コースいかがですかな、チーズケーキをサービスするよコース料理なのになんかチーズケーキ単体でウイヨンか、気まぐれだな。この人絶対気まぐれシェフの気まぐれサラダとか言いながらさカレーとか出してきそうやもんな。私チーズケーキよりバームクーヘンがいいな、うちはチーズケーキしか作らないよピンポイントやな、ケーキ屋じゃなくてチーズケーキ屋なんやな。チーズケーキそんなに重要あるんやな。あ、ごめんなさい、こんな場所にいたら邪魔よね、この占いやめといた方がいいわよ。占い？そう、タロット占い。タロット占いってどんなの？タロット知らないの？せっかくだし入ってみれば。私みたいにいきなり断られるだけだと思うけどね。それはお姉さんがさ、背中に悪霊を取り憑かれとるけん占い師の方が近づきたくないって思ったんじゃないの。あ、どっか行け、どっか行け、私に近づかれたらやばいわやばいわ、どっか行けみたいな感じじゃない。お姉さん、そういうとこあるんじゃないですか。自分の背中チャックした方がいいですよ。っていうか、お腹に行った方がいいですよ。じゃあ入ろう。雰囲気めっちゃ出てるね。すげえ、プロの方だ。どうぞこちらへ。うわぁ、胸の谷間がめっちゃセクシーやん。この占い師の方、お名前は？アリア。アリア・ヘーベルネント、適当に名字考えた。そうアリアね、占ってほしいことは？私の占ってほしいこと、そうね、明日麻雀で勝てるかな、国士無双とか出せるかな、明日麻雀行きたいんだけど勝てるかな、あんまりお金を持ってないからタロットだけ見せてほしいな。悩みないのお題は結構よ、サービスしてあげる。占ってほしいこと何も浮かばない。悩みとかないんやな。だいたいこういうタロット占いとかって悩みを占ってもらうことって多いと思うんやけどさ、この年だったらだいたい自分の体型とか体重とのこととか気にする女の子が多いような気がするけど、それは俺の勝手なあれなんかな悩みとか困ってることはないの？私悩みとかあんまりない。ないんじゃ、自分の体型に満足しとるタイプの人間か。ああそうか、そう純粋な子なのね。それじゃあカード1枚選んで。悩みがないならアリアの未来を見てあげるわ。わあ、なんか正面におった建物の前におった女の人はやめといた方がいいわよとか言ったけどさ、ちゃんと占ってくれとるやん。あいつデマ広げてこの店潰しすぎだったんじゃ。そうか、騙せかけたわ、危な。
うん。あ、シャッフルしよる。手何も動いてないのにシャッフルできとるよ。カードが勝手に動いとるよ。占い師の方、どういう原理？なんなん？下に誰かおって磁石で動かしちゃう。すごいな。このカードね。iPhone みたいなやつ出してきてきたけど。これタロットカード？iPhone じゃない。これ。若干この、上のこの辺りのやつがさ、あの、音量の音出る部分みたいな感じになってるけど。iPhone なんこれ。タロットカード使うとき iPhone で占いよん、これ。タロット占いなのに。違うよね。崖の絵？ナンバーゼロのカード。愚者。あ、愚者っていうタロットカードがあるんじゃん。知らんわ。あ、フールか。英語で言うフールが愚者なのかな。ザ・フール・アリアって書いとうもんな。なんかゲームの上の方に。愚者？これは始まりを意味するカードなのよ。このカード、人物が書かれていないの。どうして？それはね、アリアが愚者になるからよ。初対面の人間にそんなこと言うんじゃないよ、占い師の方。これはデマは流されてもしょうがない。なんか出てきた。すごい。一瞬にして私の絵をそこに描いてくれたのね。やったー。でもそれで私が愚者ってことになればよ。やっと見つけたわ。純粋な子はなかなかいないから大変だったの。探していた愚者が手に入っていたわ。彼女なら愚者以上にもなれるかもしれないわね。愚者以上で何なん？愚者の上のランクあるん？もうどうしようもないような人間のことを愚者以上って呼ぶことにしとんかな。さて、あっちの世界に様子を見に行こうかしら。てか、アリアがカードの中に吸い込まれたんじゃ。タロットカードというより宇宙の神秘じゃないか。おう、オープニング的なやつか。なんか前のゲームにもこういう回があったような気がするな。こういう絵の良さもこのゲームの作者さんのいいとこだと思うよな。誰だ君は。わ、このゲーム仏殿世界の時と同じくイケメンキャラが出てくるな。結構このゲームイケメン出てくるからな。おう、これタロットの、なんだろうな、これ魔法陣的な感じかな、タロットの。今もやよ。ギーティーリリー、なんかすごい気になる人出てきたよ、今。この世界観に、そぐわない人が出てきたよ、今。なんか動物が擬人化したらこうなりますよ、みたいなのが。おったけど。大丈夫か、これ。お、タロット。てか、さっきの愚者の絵のところやな、これ。あれ、ここは？ここってさっきのカードの崖？なんで？犬ができた。タローマル。わーい、人間だ、遊んで遊んで。お前が喋ってんのか。アリアが喋ったらまだ年相応で可愛いと思ったのに。犬が喋ってる。喋れる犬もいるんだよ。変かな。あー、ちょっとご法を後ろ下がって、ちょっと無理。びっくりしただけ。ここどこか知ってる？わー、アリアちゃん純能力高いわ。俺だったらちょっと引いてご法を後ろに下がるわ。ここは愚者のおかげだよ。一緒に遊ぼうよ。愚者のガキの説明してほしいんやけど、ちょっと気になるんですけど。一緒に遊ぼうよって言う前の話、遊ばんのかい。バイバイ。そっちはダメだよ。いや、じゃあ遊ぼうや。じゃあ遊ぼうや。あー、お前ついてきやった。じゃあ遊ぼうや。一緒に遊ぼうよって言わずに、いいよ、何して遊ぶのの展開がないもん。それどうすればいいかわからんわ、私には。わー、いい眺め。あ、そんな場所に立ったら危ないよ。落ちるフラグ立てるんじゃないよ。大丈夫だよ。ほら。わー、今どういう落ち方したん、今。ちょっとスライドしたよね。完全にスライドしたよね。バナナとか踏んだんか。あらら。足踏み外して落ちちゃったよ。はっはっはっは。危ないって言ったのに、人間って何を考えてるさっぱりわからないや。はっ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 は。世界観だいぶ変わったね。
なんか落ちたのに宇宙に来てるね。最近は天国だったのかね。あれ助かったの？なんなんこのレンボーロード的なやつ。あ、なんだろう、魔法人的なやつかな。タロットのさっきもオープニングの時に出てきたけど、お前誰だ、お前は誰だ。上から落ちてきたようだが大丈夫ね。スフィンクス、俺の知っとるスフィンクスと若干違う。外から落ちちゃったんだけど大丈夫だったみたい。ここはどこなの？どこだと思う？自分で考えるがいい。わあ、スフィンクスってこんなに意地悪なタイプの人間だったんかな。バームクーヘン、さっき落ちた時に強く頭を打ったのか。バカにされてる、スフィンクスにバカにされてる。黄色い輪で茶色いシマシマがあるからバームクーヘンだよね。ダメだこいつ、何とかしないとみたいなことを点点点っていう文字で表現されてるみたいだね。ただのバカか。バカじゃないよ、私バームクーヘン好きなの。あ、じゃあ間を取ってバームクーヘンバカで。残念だがここはバームクーヘンの上じゃない。ここは運命の輪、運命を左右する場所。運命の輪って言うんだよこれ。なぜお前がここに落ちてきたのかは私もわからない。これからどうするのだ。私お姉ちゃんに買い物を頼まれてたの。元の世界に帰らないと心配しちゃう。だから私はここから帰りたい。元の世界に帰る、下界のことではないのか。ここってカードの中なんで、なんでしょ。私が戻りたいのは現実の世界。現実の世界、何を言ってるのかよくわからないな。私は運命のゲートを管理するのが仕事だ。下界へのゲートを解放してやろう。魔術師にその話をすれば力になってくれるはずだ。おっと、魔術師も確かタロットにあったような気がするぞ。お、この A みたいな、本当に A なんかわからんけど A が光り輝いたぞ。これを持っていくといい。カード、運命の輪。運命の輪、ディスニーですか。ディスニーリング。ディスニーリング。これは他のゲートを下界側から開くことができる鍵のようなものだ。鍵なんやな。そのカードを持つお前が文字の上に乗った時、ゲートがこちらとつながる。下界を歩き回るのに便利になるからうまく使え。ありがとう。現実の世界とは何なのか、私はここで見守ることにしよう。わかったー。ってことはこの光った A の上に登ったら違う世界に行けるんだ。ワープダイブオン。なんこれ、運命の輪、運命の輪の世界ってこんな感じなん。なんもない、なんもないよ。あ、あったわ。またなんなんだろうこれ。机がある。お、なんだこれ。なんかうさんくさいもんがあるけど、魔術師の家だ。なるほど、魔術師ってこういう家に住んでるもんなんか。お、ああそういうチュートリアル的なやつだったんじゃ。メッセージウィンドウの色赤にする。おおおおおお、青にしとこう。なんか青が一番なんかしっくりくる。どこから入るんかなこれ。こっからか。魔術師っぽくないやつがおる。俺の思っとった魔術師とは全然違う。どちらかと言うたら幕末の人。わっ、どこから入ったの。そこから入ったよ。あんだけ入れるところを作っておいてどこから入ったのとはご挨拶な。テントのことじゃないよ、この庭にだよ。入り口を封鎖したから普通の人は入らんだけどな。魔術師発言してるやん。今は研究中で忙しいんだ。用がないなら出て行ってくれる。ここから帰る方法を探してるの。帰るなら元来た道戻ればいいんじゃない。わざわざ僕に聞くなよ。元の世界に帰る方法が知りたいの。まさか異世界から来たとか言うんじゃないよね。まさにその通り、ザ・ツライト。そうだよ、信じてくれるの。信じられるわけないだろ。僕をからかいに来たんだったら早く出てってよ。わあ、魔術師という幻想的な、そういうなんか信じられない系の人間のくせに、そういう異世界には信じないんだね。どうして信じてくれないの。スフィンクスは信じてくれたのに。半信半疑だったけどね。
フィンクスって運命の輪の管理人のスフィンクスのこと？そうだよ。運命の輪、運命のゲートを開いてくれてここに来たの。運命のゲートだって。それでここに入ったのか。運命の輪のスフィンクス、本で見たことがある。僕の庭に入ったのをゲートを通ったなら納得できるし。わかった、信じるよ。僕は魔術師のザラッシュ、ザラッシュ、変わった名前ザラッシュって、若干見た目は日本人なのにザラッシュって言うんだね。今は召喚魔術の研究をしている。召喚魔術？召喚魔術は異世界のものを呼び出す高等魔術さ。異世界のものを呼び出す。じゃあお姉ちゃんをこの世に呼び出してくださいよ。そうしたらこっちでも生活できそうな気がするね。名前教えてよ。私アリア。どうやってこの世界に来たの？タロット占いをしてもらって気がついたらこの世界にいたからわからないの。そっか、それで帰れる方法を探してたんだね。ザラッシュの魔術で帰れるのかな？僕の魔術では無理だね。研究中の召喚魔術は呼び出すことはできても戻すことはできない。そうなんだ。私帰れないのかな？そうがっかりしないでよ。召喚魔術が使えるようになったら可能性はあるから。召喚魔術はいつ使えるの？魔導書によると4つの道具が必要みたいなんだ。アリアがこの道具を探してきてくれたら魔術は完成する。その4つの道具って？まさか拷問器具を4つも探してくるとか言うんじゃないだろうな。ノート、カップ、テンタクル、ワンド。ソードかい？ノートって意味だわ、ちょっと。ノートじゃないわ、ソードや。なんでノートみたいな日用雑貨が必要な道具になってくるんかなんて、若干思ってきたじゃないか。ソードか。その4つを探してくれればいいのね。クロー魔術の研究があるから、道具探しはアリアに任せることになるけど、いい？やってみる。あ、封鎖した入り口を解かないとね。外に出ようか。わあ。ここに僕が塞いだ出入り口がある。歯が新しいから他とちょっと色が違うんだ。ちょっと濃いよね。僕の力を雇ったカードを貸すから使ってみてよ。お、魔術師のカード。このカードを駆使して冒険するみたいな感じなんやな。はあ。封鎖道で使う持っているゲートが開くと、なんかようわからんけど HP があるってことは戦闘があるんだろうなって思ってしまうわけです。というわけで今回はこの辺でセーブして終わります。では皆さん、次回まで仕上げ。今回から始まりました愚者アリア。多分今回のパートだけじゃどんなゲームかいまいち分からなかったと思うんで、次回のパートも見てから今後を見続けるかどうかを決めていただければと思っております。世界観に興味を持った人は作者さんであるリリティさんの過去作にも注目してみてください。